んで平井君にこんだけ早い段階でちょっと相談とか、うん、彼はしてたかっていうと、うん、2022年のその試合から試合の行き方とレンタカーとホテルと飛行機、うん、全試合取ってもらった。ああマネージャーだったんだね。そうそうです。2022年は俺のマネージャーやってくれてたんですよ。実はそうなんです。加藤キャディのマネージャーをやってました1年間ですごい、まあ相当な金額はもらったんですけどもそれはあのあ全然ごめんなさい、ゼロゼロですそうでもポイントもらったから。あそうだね、そう楽天ポイント、楽天ポイントだから、めちゃくちゃホテル取るのとか飛行機取るのとかレンタカー取るのが全くできないの。あひろゆきがね、試合会場ここにあって、うん、ホテルってこの位置にあって何分かかるんだろうとかっていうのも無理なので取ったら俺だって1週間取らなきゃいけないから歯抜けになっちゃう時もあるのよ、はい、満室なんですよとか、はいはいはい、まあ、もう無理ってなるタイプだから、うん、もう全試合取ってた。そう一番苦労したのは北海道の試合とかぶっちゃうんだよね夏休みとね。そうレンタカーがない、全日空だっけセガサミーだ、そう全日空、まあまあその辺その辺休みなんだよね。そう休みの時にレンタカーがないってなってバイクが空いてたんですよねあったよね。たまたま空いた車がアルファードの24万とか1週間そうでこれは無理だと。大体僕がいつもひろゆきに取るのはコンパクトカーでそれなりに普通の値段のやつを取るんですけど、バイクですら4万とかしてたんですよでゴルフ場にバイクって俺的には良かったのよこうヘルメットでさ、まあ、俺らキャディバッグ担いで行くわけじゃないから、ね、そうでしょ、ね、リュックで行けるからね、うんうん、だからバイクいいなと思って。でもさ結果的にコンパクトカー取れてそれがデリカに変わったんだよねそれを今言おうと思った、ね、コンパクトカー借りて、うん、そしたらいや母さんラッキーですねって金額そのままでアップグレードしますわ、うん、それでかい。デリカの新車、うん、であれでしょ入口さんと二人で、そうでその週それこそ、うん、アルファード1週間20何万だから、うんうん、俺キャリーでデリカ乗ってゴルフ場行った時に、うん、超リッチなキャリーそうだよね、やべえ1週間24万のレンタカー借りてキャリー来て、やっぱ今年に勝してると違えなって思われて。そうだよね、ずっと思う。あのでかさはだって相当どっかのご家族がキャンセルされたかなんか ね, ねだと思うけど、うん、1年間ずっと撮ってくれたんでね、なかなか言わないんですよ予定をいついつどこって僕も GGTO のサイトで調べればいいんですけども、縁起だったりどこのホテルのこれがいいとかってあるじゃないですか。コーヒーサーバーがいいとか、なんかお気に入りってやっぱりスポーツ選手とかってやっぱあるんで、そういうのを大事にしたいんで、どこどこの州どこのコースだからどこにするって言ったらホテルの名前しか言わねえんですよだからそれがどこにあるかも分かんないんで、市と地区からこう調べないといけないじゃないですか。なんでそれがすごい大変な部分。でも助かったのは、うん、ツアープレイヤーだったから、うん、あの会場はどのゴルフ場だって分かってくれたじゃん、うん、それはでもラッキーだった。あ試合の名前言っとけば、うん、ゴルフコース分かるじゃん、うんうん、でも知らない人だったら試合の名前とどっから、ね、コースと何の空港を使うのかとか、それはすげえ助かったマジで。でもそのひろゆきが選手に対してしてあげたい一心の気持ちと同じ気持ちはそれはある、うん、そう例えば安くて綺麗で部屋でかくて近さとかね、そうで誰もいないような静かな綺麗なホテルをやっぱり一番最初に優先して探したいわけよ、うん、だ俺のベストヒットは泊まってないよけど、山中湖か、うんうん、富士山の近くに俺ホテル取ったじゃない勝手に、うん、あそことか他にもなんかあったんだけど、いやあそこ最高よ山中湖の、うん、ランニングしてたじゃん、そう目の前のホテルで誰も泊まってなかった、うん、それいいよね。で俺だって結構、うん、ホテルで選手とか関係者に会いたくないんだよね。なるほどね、なんでなんだろうね、うん、まあ嫌とかじゃないんだよね、そういうのってね、なんかね離れたから、うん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 、っていうのはある。その山中湖ね、一周ランニングもできたし、釣りしてっつってたもんね。そう釣りして竿持ってったんだけど、ね、うん、結局ランニングしちゃったんだけど、うん、でもそういうのもできたから。一周何キロぐらいあるんですか。あれさネットだと12キロって書いてある、うん、ちょうどいい。そうで走って今あのごめんランニングはそうね、トル君ね走ってるからね。あそうなんだ、そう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 、僕もランニング好きなんで、うん、
そしたら14キロあって2キロ違った。あ、結構でかくないですか2キロ。ちょうどいいね。そう、湖とかって大体そうだからね。そうなんだ。で普段僕もあのシーズンオフとかはあの1日10キロから15キロ走ってて、でまあちょうどいいなと思って、うん、走ったんで、すごい良かった。だからそう、ホテル選びは茨城の車良かったから。そうそう。2022年ね。うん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 、だから茨城で2勝したから、うん、同じようなホテル取ろうとか言ってくれたりね、うんうんうん、っていうのがあったもん、ね。そう。でもこうなんかあそこのご飯がいいとかってやっぱね選手とかひろゆき自身があるから。ああ外。そう、外食べ行ったりとか、だからそういうのも崩したくないっていうのもあるし。だからちょっと情報は欲しかったんだよね。そうね。本当にそうそうそう、ホテルも取れない時あったじゃん。で、あった。その時はもう電話来て、うん、テントだよっつって。そう、うん、そうしよう、あ、テントだ。うん、間違いない。そう言ってね。テントだから。そう。よろしく。そう。で、ひろゆきのあったけど、井出口さんのはなくて、今週井出口さんはテントだからっつって。そうそう。そう。あの、たまに、そう、井出口といつも行動すること多かったら、もう同じ、基本ホテルだったりしたいっていう時に、うん、ごめん。井口さんテントだわ。そうそう。で、あいつもチャンキムのキャリーで、チャンキムがアメリカ行ったりとか結構試合いろんなとこ行ってたの、うん、アメリカの QT も行ったりしながら、何の試合を日本の試合に戻ってくるとか出るっていうことが分かんなかったわけ、うん、はいはいはい、でいきなりあの試合出るからヒロ君ホテル一緒にって言って、うん、その一緒にをそのままこっちに持ってきてヒロに持ってって、うん、で井出口さんはテントになります今回はでね、なっちゃうね。そう。で、そう、でもそれはさ、かわいそうだよっていうことで、うん、毎日チェックしてもらってね、うん、もう毎日毎日やっぱキャンセル出たりとか、うん、歯抜けになってるところとかもうまく埋めて、結局問題なくね。そう、だからノーテントだったもんね。ノーテントだった。ね、優秀だよね。そう、だから iPhone とサイフォンをずっと毎朝こうだから今ちょっとうまかったね。そう。そうでしょ。コーヒーサイフォンと iPhone を毎朝うち店でずーっとやってたから、楽天トラベル楽天トラベルサイフォンサイフォンつってずーっと。申し訳ないよね。全然で、それでも楽しかったの。だいたい試合とか練習ラウンド終わって、うん、夕方携帯見たら、うん、平井博明で、うん、十何件 LINE が来てんのよ、うん、で見たら、うん、もう一個ずつ、うん、説明書きね、ホテルの部屋の感じと、うん、ホテルと1週間いくらっていうので、でそっからまた選ぶのもできないの俺。なるほど。だからもう最終的にはいつも 2,3 個にしてくれてたもん、ね、そうそうそう、だいたいね、いいであろうっていうとこと、そうそうそう、で日本オープンの週と女子のなんか試合が被ったのは最悪。同じ県、そう、兵庫かなんか、そう、もう最悪。あれやばかったね。そう、俺風呂場の写真、割れてるタイルがないようなホテルの写真送ったらさ、これはっつってさすがに誰も泊まってないけど、うん、そのホテル側も知ってんのか分かんないけど値段が高いのよ、いつもより。いつもは1週間6万から4万ぐらいで泊まれるんだけど、その週がもう10万近いのよ。同じホテルで同じ地区に行くことって年間2回3回あるじゃない。まあ良かったから、じゃあひろゆきそこ取るからねって言ったのに値段がもう倍ぐらい違う、うん、でも3万8000円ぐらいであったの1週間、うん、あ、もう俺じゃないしひろゆきだからいいやと思ってしたら、風呂場の写真見たらもう綺麗なタイルが全部、タイルが割れてるようなお風呂、むしろお風呂で今タイルっつってそう、ひろゆきここ空いてるからっつって、もうそんな感じで。も俺もなんだかんだ取れたよね。そう、悪いから申し訳ないから神戸に行ってくれっつって、近くのホテルはもうないから、サンダとかは、だからもうひろゆき悪いから、悪いけどもう神戸の方に行ってっつって、無理やりそっちに行ってもらって。でも全然良かったね。そのなんだかんだでも3、40分で行けたよね。そう、コースね、駐車場もあるし、ね、あ、もっと早めにね言ってくれたらもっといい完璧なホテル。でもね、2試合ぐらい女子が急遽女子の試合に行くって言った時に、2試合ぐらい自分で取った試合があったの、うんうん、それはすごかったわ。もう今後一切俺はもう自分で取るのやめようと思ったの。やばかったの。やばかった。ダメっていうか、部屋は30畳ぐらい、うん、だけど、簡単に落ちたら、先月か先々週ぐらいまでラブホだったのってこと。今多い、今多い。そうなんだ。俺も何回かあるけど、そういうホテルって窓がないんだよね。真っ暗で真夏に泊まったのにすっげえ怖いので、まあテレ
ピとかもあるんだけど、うん、電子レンジも部屋にあって、うん、部屋の中で全部あなるほどなるほど住めちゃうんだけど、うんうんうん、やっぱ雰囲気悪いよね。やっぱ気分が違うじゃん。試合に意気込む値段は別としてさ、ちゃんとした綺麗なホテルからさバッて行くのとさ、そうよ、部屋帰ってきた時の清掃の仕方とか、うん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 、なるほどね、うん、コロナになってからちょっと1週間泊まるのも清掃一切連絡してるんですよっていうホテルもあるから、エコプランみたいなね、そういうのも2日に一遍にできたりとか、うん、3日に一遍にできたりとかっていうのもできたからすごい助かったです、うん、ありがとうございました。とんでもないです、とんでもないです。じゃあ今年はマネージャーやんなくていいのかな、またでも言ってね、すぐ。そうだね、そういうことがあればそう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 、まあでもないようにもうそのインドアでやっていきたいと思うんで、本当に15年間お疲れ様でした。はい、ね、本当にありがとうございます。またこういうインタビューのあれってひろゆきのファンの方になんかメッセージみたいなのいいか、いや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 、る今準備してた。あ、本当本当、いや、いろいろ本当にさっき言ったように SNS で出した時に、うん、直接メッセージくれた人っていっぱいいて、うん、それこそ今平周吾プロとか、あと岡本優プロのファンの人が僕と関わってくれるようになったこともいっぱいあるんですよ、うん、その2人しかキャディやらなかったから、あ、もうファンもその人たちをみんな見るわけじゃん、うん、そうすると僕がキャディやってたんで、うん、そういう人たちに関わって2022年は結構関わって、うん、変な話そのファンの人とご飯食べに行ったりもしてたね。でも嬉しいね、そういうのね。そういう人に対してっていうのは、今後会えなくなっちゃうんですかって、一試合もやらないんですかっていうやっぱコメントをいっぱいいただいたんだけど、逆に言ったら大門で会います。そうだよねで、まあゴルフやってる人がやっぱ多いんで、ファンの方って、うんうんうん、あとはさっき言ったように僕自身も YouTube やるんで、うん、まあ、そこで見てくれて、あ、加藤さん元気だなって思ってくれたりとか、うん、キャディーだった時は話しかけにくいかっただろうけど、うんうんうん、変な話大門ではお客さんとして来てくれたりとか、うん、僕に会いに来てくれればキャディーだった時よりは親しく話もできるし、うんうんうん、ぜひ、ね、ゴルフやってる人も多いから、うん、うちでレッスンだったり、まあ、体のケアをしてほしいなと思います、うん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 、刀剣に実は担ぐってことはないないこんなく言ってない開幕戦みたいな、あの、だから周りの人も本当にやめてた時に、うん、え、変な話さ日本オープンとか例えば ZOZO とか、うん、ね、メジャーの大きい試合とかをやればいいじゃん、うんうん、でそれはめちゃくちゃ失礼よ、プロキャディーさん。なるほどね、うん、だって例えば選手が見つかったとします、うん、そしたらそういう大きい試合って賞金も高いわけで、うん、プロキャディーでやってる人に対して僕はすごい失礼だと思うし、うん、まあ、選手を取っちゃうっていう見られ方もあるだろうし、うん、選手に対しても本来はそこの大きい試合に対してピークを持っていくわけじゃないですか、うん、体調だって、うん、ってことはその3週間ぐらい前から同じキャディーさんを使ってピークを一緒に迎えるっていうのは筋なんで、うんうん、そういうのも含めてやりたくない。ああ、なるほどね、うん、この話膨らましてもあれなんだけど、例えば専属キャディーさんがついてないプロで毎試合違うキャディーさん使っててっていうんだったら また話は、いや、それでも失礼よ。ああ、本当、うん、逆の立場だったら嫌、うん、だっていうか。ZOZOってアマチュアは出るんだっけ、プロアマみたいなの。ああ、プロアマ、あ、プロアマはあるよ、プロアマはある。プロアマで前澤さんに加藤キャディ担いでやってよって、面白いね。だからそういうのとか ねは全然ね、うん、YouTube を絡めてなのか、あ、そういうのとかだったらいいと思うけど、とりあえずはその第一は大門の中が、うん、そうだよね、まあ、とりあえず専念してっていう感じだよね、うん、でその中で YouTube を回しながら、うん、15年目したら人脈もね、うん、多少あるんで、そうだよね、フル活用して盛り上げていきたいな、うん、本当に今回のそのダイモンに関しては未知の世界の部分があるんで、うん、今まではプロキャディで 100% 自信を持ってやってた仕事だけど、うん、インドアに関してはそんなにまだ自信はないけど、勉強していきながら今までのプロキャディと同じぐらいのところ、うん、これ以上教えることがないというか、うん、誰が来ても全部対応できるっていうとこまでもう早い段階に持っていきたいなと思ってるんで、うん、多分いろいろまた相談させてもらう、あ、まあ、プロゴルファーとしてね、ぜひぜひ、そのワンナップゴルフのレッスンとかも見てるんで、うん、
こういうふうなお客さんから質問されたんだけどどうしたらいいっていうのは、ね、必ず相談させてもらうし、逆に今練習場は外の練習場で今撮ってるじゃないですか、うんうん、逆にそのうちのインドアの方で撮ってもらいたいなと思って、うん、ありがたいですね、場所を出しというか、うん、そこでパターってあんまりねやれる機会がないコース行かないと、だからそのパターの機会を使ってそれを説明してくれればお互いハッピーだし、うん、工房ね、前も言ったじゃん、うんうんうん、ちょっとクラブの話すると結構再生回数上がって、うん、上がりっぽいよとかって話もした時に、ね、工房があるから工房で一緒に話にしながらやったりとか、クラブのアイアンのね、うん、ロフライをいじって実際に左に飛びやすくなるのか右に飛びやすくなるのかっていうことをやってもらいたいなと思って、うん、それちょっと面白いね、ね、結構またネタもいや全然ある、無限無限、ね、うん、美容針貼ってやってもいいし、美容針やりに行こう、ね、やろう、美容針やります、ビフォーアフターでね、どれだけで綺麗になったか、ね、間違いない、間違いない、うん、それだけやろう、うん、そう、そういうのでこれからは僕をうまく使ってもらって、いやいや本当に本当にもう本当お互い様で、う、うん、やっていければね、いいよね、そうだから、まあ、話戻りますけど、その関わってくれた人には本当にありがとうございましたっていうのと、まあ、これからもよろしくお願いしますっていうのがあります。ああそうだよね、はい、まあ、これからが本当に恩返しになるのかなって思うんで、いい気持ち、大事な気持ちだよね、でもね、それってね、うん、大人になったよね、お互いね、間違いない、こんなこと言わなかったでしょ、うん、お気持ちもなかったもんね、うんうん、あったとしても口になかなかね、やっぱ年って取るもんだね、いいね、ちょっとずつ大人にやっぱりね、周りがそうさせてくれるよね、うん、徐々に徐々に人間も興味持ち始めると思うよ、これから、これからね、うんうん、そうかもしれない、うん、で今回はですね、ちょっとまあ長くなってしまいましたけども、加藤キャディが加藤やめ、あ加藤はやめない加藤はやめない、加藤キャディがキャディやめるってよっていう動画、いいですね、いいですねって、うん、そうだからで加藤キャディっていう認識の人も多いし、うん、今 SNS 上っていうかインスタとかも、うん、加藤キャディとかになってるんで、うん、あそこもしかしたら変わるかも、かもしれないし、まあそうだよね、はいはいはい、だからその名前変わる前にちょっと探していただいて、加藤博之キャディで、加藤博之では出てくるから、うん、その下のキャディっていうところを消す可能性があるだけであって、アカウントを変えるわけじゃないんで。なるほどなるほど。はい、じゃあそこにそのインドアの詳細だったりも載せていく感じかな。インドアはインドアのインスタをやるんで、そこに多分僕のインスタのところに貼り付けると思うんで。なるほどなるほど、まあ。そこはそこでまたフォローしてもらえたらいいなと思う。では第1弾ですね。加藤キャディが加藤やる。キャディ辞めるという衝撃発言ですね。本当に15年間。お疲れ様でした、はい、ありがとうございました、本当にありがとうございました、いや、とんでもないです、はい、ありがとうございました、はい、ではワンダップゴルフ以上になりますので、ご視聴ありがとうございました。